注意。この列車は本日当駅から新横浜、品川、東京駅へ参ります最終列車です。お乗り遅れなさいませんようご注意ください。またこの列車はお客様の乗り降りが終わり次第すぐに発車します。降りられるお客様は先にお通しいただき、ご乗車になられましたら、デッキ付近に立ち止まらず車内の中ほどまでお進みください。